灼熱の炎で全てを飲み込め。お願い、おとなしく我が命に従いその姿を現せ。かの者の剣となれ。カルザスの兵私に指しボーゼル様のそんなお前その通り
つがすべてを吐く。我が敵を討て。これで終わり。死ねい。どうし人間のどうして人間なんて死ねない。